今日はキムチ鍋を作ります。キムチです。もう今日も作って食べるだけの動画です。ごま油。韓国のスプーンはあるんですけど、箸なくしました。本当すごいね。豚肉です。さっき知らなかった？まだおしっこみたいだ。肉切らんでいいよね。好きにしていい。おしっこ。ちょっとスプーンで切っときます。切れんか。ガチって食べるね。包丁できるみたいだね。豆腐切っときます。遊ばないで。
キムチ入れます。あ、そうだ。今日燃料はアルコールを使ってます。自作アルコールストーブを使ってます。多分できたと思うんで食べてみます。こんな感じです。
美味しい。でもうこのまま具を取ってシャリ麺入れようと思います。それでは、締めのシャリ麺を入れていきます。いただきます。美味しい。今日も作って食べただけですけど、これで終わります。ではでは。それでは、笑うと負けよアップ動画スタジオ、最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。